見つかるぞ。やばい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 。もうダメだって、無理だってさ。サワーチが面白すぎる。いや引いたわ、引いたわ、久しぶりに。ナイスボタンだな、ナイスだな。このナイスボタンは殺せそうな。2つ終わってる。僕あと2つです。嘘つきだ。見ろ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 。左上見てもらったら分かるんですけど、タスク 1個分終わりましたね。眼科行ってこい、眼科。何も動いてないんだけど。あ、面白いな。はい、皆さんそんなタスク遅いんですね。二郎だ二郎。インポスターにお願いなんですけど、アキラさん最後まで残してもらって、アキラさんがタスク終わってなかったら全員で煽りましょうね。これ次のターンハイブリさん死んでたら面白いな。全員で煽りまくる。めっちゃ煽られまくるんだな。ねえ、アドミン見れないしね。アドミン見れないの辛すぎるでしょ。見れないの辛すぎるでしょ。直すでしょ。直ったー。おー、ナイスー、ナイスー。ほいほい、これはナイス、うん、若干青ネジさんを疑っています。そうですね、うん、なんで？そうですね、なんかありました？僕ですか？僕はエンジンルーム最初は行って、左上の配線タスクをやった後コミュニケーション武器庫へ行ってるんですけど、その時にコミュニケーション入った時に青ネジさんがエンジンルームの配線タスクに行かれたんですね。でその後武器庫でダウンロードタスクをやっていて、それアキラさんに指認されているんですが、その後その状態でリアクターが鳴っていて、もう一度戻ってリアクター直しに行こうとした時に、もう一回エンジンルームの配線タスクのところに入っては青ネジさんを見ていて、誰か人探してんな、おやおやおや、これは探してんなと思って、あで僕がその後配線タスクをやってるんですよ、エンジンルームの。その時に青ネジさんは、配線タスクから離れていて、うん、僕が配線タスクをしている間にその右のなんかカチッてやるやつあるじゃないですか。はいはい、あ、はいはい、あそこに入ってたんですよ。なるほど。おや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 。ハイブリさん白っすね。でも多分ハイブリさん言ってる、ハイブリさん色白いんで、僕ハイブリさんについていくの怖くてハイブリさん孤立してるのかなと思ったんで、ハイブリさんのこと追いかけていく人に見張っとこうと思ったらアキラさんがいて、でアキラさんタスクしてたんで、普通にハイブリさんとアキラさんは白なのかなと思ってたんですけど、二人とも僕のこと疑ってるんで、かわいそうになってきた。あ、多分あのあれです、僕からすごく怖いオーラが出てたのをビビってはったと思うので、これは僕が悪いです。歩みさんに対応しました。はい、なぜか俺にタイミングじゃないですけど、メインの弁当開いた気がした。あ、ほんと？今完全にポスターボタン、そんなことある。弁当がっていう話のためにちょっとヨサズがボタン押そうと思ってリアクター直した後ぐるっと回って押しに来ただけだった。あ、私あの多分死ぬ直前に青ネジさん会ってます、はい、電気のなんかミッションみたいな直した後私と青ネジさん一緒にいたんですよ、はい、でアキラさんがずっと左右でうろうろしてるの見て昇降機のとこで、昇降機の、はい、でその後青ネジさんが右側行くのかなと思ったら行かなくってミーティングルームに上がってったんですよ最後、うん、あら、おう、はい、でその後私はあ、じゃあタスクやりに行こうと思って宿舎前の方通ってあの戻ろうとしたんですけど、そこで鳴ったんですよね。はい、だから多分ミーティングルームじゃないですか。あら、はい、なるほど。僕からも
あの情報出せます。昇降機の右左のやつを一回左に行って右に行って左に行ってるんです僕で、左に行った時に1回目の時に青野寺さんと柳さんが一緒にいらっしゃって、青野寺さんが柳さんを殺すんじゃないかなと思ってもう一回戻ったんですよ。で柳さんが死んでなくって、あ安心だなと思って、柳さんと一緒に宿舎前に行って金庫室が閉まっているのを確認し、僕は下の方に降りようとしたんですね。その辺りで四鈴さんとすれ違ってます。そもそもヨスズがエンジン脇をした上でボタンを押しにそのまま昇降機まで登ってはしご登ったところでリアクターが鳴ったのではしごを降りました。すると青ネジさんがいらっしゃったので、青ネジさんに左側の修理をお願いして、僕がリフトに乗って右側に行ってリアクターの番号を直しています。直したぐらいにハイブリさんが多分はしごを降りてこられたのと、はい、はしご上にはユメさん、リフトが左に移動するところを見ています。最終ミーティングには誰か他にいなかったか。ヨスズは、ボタンまで行ってしか行ってないので、奥にはもしかしたらいたかもぐらいでしか見てないです。青ネジさんはそれ以降見てないです。おお、もう一個情報出せます。キッズそこは切るか、そこ切るか。もう一個情報出せる人、もう一個情報出せます。あーもう切れなかったさっきのターン最終位置を洗いましょう、はい、どっか見合ってるとか、ヒルケンさんとかあのアイミさんとか、僕はずっと浮いてます。展望武器庫、最後コックピットです。武器庫です、アイミ。ヒルケンさんがコックピットの扉のところで後ろについてますって感じです。あ、それはナイス、そうです、はい、まさにおっしゃる通り、扉を開ける直前ぐらいにいらっしゃったと思うんで、あ、ヒルケンさんだっていうところでボタンでした。アーカイブでユメさんいました、はい、イズもいました。イズ、スナッパー、ユメの3人がいました。ハイブリも貨物の方に行っているので覚え気をしてたので、だから安田さんの対抗位置が結局柳さんと秋田さんが嘘ついているの対抗位置になるかなと僕は思います。僕は安田さんか柳さんしかないと思ってます。はい、はい、安田さん入れました。安田さんって右のリアクター直したんでしたっけ。で青ネジさんとすれ違ってないです。右のリアクター直してメイン経由でぐるっと待ってボタンを押しています。はい、対抗は柳さんです。ベントの上に、いやーちょっと待ってね、さあやばい、本当に やばいぞ、焦ってはいかんのだが、分かっているのだが、全然いねえんだけど。まず場所を教えてください。はい、メインホールの一番右、部屋入ったところで死んでました。17秒前、殺されてからコミュニケーションサボタージュが鳴らされてます。サボの前ってことですね。じゃあサボの前に直前やられてます。はい、あ、じゃあハイブリから伊豆さんの白が出せます。コミュサボ鳴った瞬間にキッチンに寄り、すぐにコミュニケーション入ってるんですが、すでに伊豆さんが修理にたどり着いておられました。はい、で、その伊豆視点からヒルケンさんにも出せます。ヒルケンさんとずっとコミュニケーション鳴る前からアドミを見続けて武器周りやエンジン周りを探索してたので、ヒルケンさんもメインまではいけないです。あ、でも最後診察まで行ってるんで、まあ、最後は下回りですよね。下回りで診察1ついてたから、17秒前だったら無理ですね。無理です、はい、ああ無理だぜ、そうだね、絶対無理。診察1ついてるのは僕です。ゆめさんとその直前までミーティングルームにハイブリはいたので、
ゆめさんミーティングからその後どうされました？その後右回りで武器庫まで行って右じゃないですね左ですね武器庫行ってキッチンでお料理してました。その死人は伊豆とヒルケンさんがコミサボになる直前にゆめさんを武器庫の下で見てます、はい、なのでゆめさんは無理やと思います。はい、でちなみにコミューサーと直った直後にあゆみさんがメインとかエンジンの方からコミュニケーションに来ているので結構あゆみさんを疑っていますが今浮いてるのもその浮いてますね。コミューサボ鳴る前は電気室にいたんですよ。コミューサボ鳴ったんでメインエンジン通信って言ってるんですけど電気室にはどうやって入りましたか、はい、どっちからだったっけな。メインから降りたかな。サボが鳴ったんでメインエンジンって戻った感じですかね。さっき吉田さんで落ちてない場合があるので僕スキップに言いましたが、まあ、タスク終わってるのでみんな頑張りましょう。はい、はい、つらいよ、つらいんじゃよ、つらいんじゃ、つらいんじゃ、つらいんじゃよ、つらいんじゃよ。誰かが見てるな。カメラついてたもんな。そこにいたら無理だな。あの動きは無理だ。これ見つかる、これ見つかる、これ見つかる、これ見つかるぞ、これ見つかるぞ、やばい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 もうダメだって無理だってさ。伊豆さんの死体がコックピットの操縦桿のところありました。停電中なので3秒ぐらい前に通報光ってるんですがちょっと正確な場所を知りたくてうろうろしていたら操縦桿の元にありました。それのちょっと前に夢さんとコミュニケーションの前ですれ違っているので夢さんがちょっと怪しいですが、あ、その後にあゆみさんが後ろにいます、はい、コックピットから出てきてコックピット入ってないです。あゆみさんがコミュニケーション前の扉を開けているのを指示してます。なんで夢さんが先、あゆみさんが後のはずです。あゆみからはゆめさんを見ていなくてセキュリティでハイブリさんとご一緒させていただいたんですけどセキュリティの下のタスク電波のやつあきらさんがいてその後私でゆめさんが入ってきたんですよ、はい、そうですよね、はい、で、その後キッチンにいて武器庫の上のタスクをやってそこであきらさんとお会いしてます。そのままエンジン通っていったんでゆめさんが私を抜いた、会ってないです、抜いたことになるのであゆみさんと会ってないですね。多分ゆめさん後ろじゃないですか。確実にできないとかって言える人っていますか。ハイブリさん無理でしょうね、まあ、僕は無理じゃないですよ。私ずっとメインホールと電気室のところらへんにいたので、うんうん、あゆみさんとあとヒルケンさんもすれ違いましたね。メインホール の, あの写真のとこにずっといたんですよ。写真やってますよ僕。え、合ってないですよ。え、待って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 、普通に合ってない。え、おかしい、それはずっと写真のとこいたんですよ。ちなみにごめんなさい、タスクって結構進んでますか皆さん。僕らスイッチです。はい、あと2くらいで、うん、でももうタスクでいくんだ。え、待って、おかしい、それは絶対。おっとおっとおっと、いや、おかしい、不穏だ不穏だ、えっとだえっとだ、えっと、だずっと1入る。僕です、入れてるの。これは普通に疑ってる。どういうこと。震える震える。はい、ハイブリさんを切りたいですね。ちょっと待って、貨物、あ、治った。ハイブリさんを切りたいです。ハイブリさんを切りたいです。
ハイブリさんいた。ハイブリさんいた。死んでますね。ハイブリさんを直前で見てます。どこで見ました？メインですね。で、ゆめさんはあれですよね、ハイブリさんと右に行ってアーカイブから昇降機乗って左に行って押してますよね。いや、私エンジンルームから来たんじゃないかな。エンジンルームから行きました。ハイブリさんと一緒にゆめさんがなんか右側行ったなって思っただけなんで。合ってないですね。え、ミーティングルームに私ちょっとタスクがあったのでついでに鳴らしちゃったんですけど、鳴らさない方が良かったかな。で、あゆみさんと柳さんが左側にいるのを確認してます。そう、一緒に移動してました。柳さんいましたよね、今ね。いました。っていうか私もう絶対見つけたろうと思って、あのアキラさんにずっとくっついて回ってたんですよ。あ、そうなんだ。怪しいと思ってそれ切られるよ逆に切られるってこの場面。あ、切られる。あ、そうか、危ないって。それ考えてなかった。あ、考えてなかった。そう、でも追っかけてったらなんかどっかで扉ピッて閉められてアキラさん見失っちゃったんですよね。あ、コミュニティのところであゆみさんと一緒に。そう、一緒にいました。そう、うん、いましたよね。え、あゆみさんと、ね、柳さんはそこでもうずっと2人でいました？いや、エンジンから宿舎前の方に2人で抜けて、そう、私ミーティングルームにタスクがあったんで、とりあえずでも行こうと思って見失っちゃったから。はい。うん。ゆめさんミーティングでしょ。だからアキラしかなくないですか？いや、絶対アキラさん怪しい。ちょっと待って。投票しないと時間が。その二人を信じるのならゆめさんしかない。誰か押せません。ゆめさんを釣ってください。無理です。じゃないと。え、違う？え、待って、違う？え、マジごめんなさい。違ったらごめんなさい。勝った。めっちゃ頑張った。本当に頑張った。もう時間だ、ちょっと待ってやばい、めっちゃ面白い。やばい。どっち切ろっかなどっち切ろっかな。あー、もうちょっとマジ疲れた、これは。よかった。よかった。ゆみさんごめんね。うんせ。よかった。ナイス。マジごめんなさい。多分宿舎前通路のドアを僕が閉めたので、そこで分離してるはずです。扉神だったな。いや、マジでくっそー。